では首の角度見てますね。はい、おおむねいい感じです。はい、喉は苦しくないですか？どうなんだろうまだわからないですね。はい、わからない。喉スーッと息は通りますか？そうですね。大丈夫ですか？はい、頭の後ろ硬くないですか？硬くないんですね。硬くない。ただここは若干なんか詰まるような気もしないでもないっていう。はい、了解です。この辺がちょっと詰まるっていうことですね。枕の角が当たって痛いってことはないですか？大丈夫ですね。はい、では5ミリ高くしますよ。はい、失礼します。はい、どうぞ。喉いかがですか？こちらは喉の方が全然苦しいから喉の5ミリがはっきりわかるっていうことになるので、さっき70ミリだとちょっと喉が落ち込むなって感じがあったんですよ。ここがグーッとなっちゃう。そうちょっとここにね、ここがね、それがもう喉の一番付け根。喉って言っても喉のここと真ん中と付け根とあるんですよ。だいたいここが詰まってくるんですね。こっちがグッてこう落っこちるから、低い枕だとそれがスーッと高いと伸びるわけなので、とってすごく呼吸が楽そうです。ではもう5ミリ高くします。どちらがお楽か教えてください。どうぞ。いかがですか？こっちもなんか、悪くないですね。悪くはない。後頭部硬くはないですか？ただこれだと、もしかしてここに開いちゃって、なんか筋肉が緊張する可能性はこの辺がわかんないけど、この辺がなんか後ろですね。すごいご自身のことわかりますよね。本当ですね。すっごい差がわかると思います。差がわかる男ですね。はい、本当にそうです。枕の角がちょっと当たってきたかなっていう感じするんですよ。例えば当たってくると皆さんこうやってずらしたくなるんですよ。そうですね。こうやってやるとちょっと楽ちんですよね。そうですね。でもこれは使い方としてあんまり良くないので、枕をしっかり入れても大丈夫にするには、もしかすると5ミリ低くします。お楽ですかね。そうですね、さっきに比べたらこれの方が、筋肉はそんなに張ってないような感じがします。ありがとうございます。ちょっと整えますね。ではこれから最後の確認の寝返りに入ります。では手をこんな感じで鎖骨に当てて膝を立てて、では右左ですね。右左左ですね。バッチリですね。本当ですね。よくわかります。ありがとうございます。一番最初にちょっと低いとおっしゃったやつですけれども、どうぞ。やっぱりこっちはちょっと、もう1回目の寝返りから、そうですね。本当よくわかります。腰使ってるんですね。そうですね。足で蹴って腰に力を入れてグーッて頑張るんですね。筋使ってます。こんな5ミリで違うんですね。こんなに5ミリで、たかが5ミリ、されど5ミリなので、釣れてんだね。筋使うっていうのはすごいですね。筋使う。一度お待ちしますね。どうぞ。ちょっと整えます。どうぞ。こっちは全然力いらない。お父さんわかりますね。すごいですね。念のためちょっと一番高かったやつ、若干首の筋肉が凝るかなっておっしゃったの、こちらです。どうぞ。これまたどうでしょう。同じ、やっぱりお腹力入れない。お腹力入れる。5ミリ高くても5ミリ低くてもお腹に力が入る。だけどぴったり当てるときはお腹に力入らないですよね。じゃあベストなので最後もう1回だけお願いします。そうですね、こっちですね。こうやった時も肩、そうですね、圧迫感もないし、本当にコロコロって肩と腰が一緒にコロコロって回ってるのでバッチリです。でもここで15分20分やったのとお家で6時間7時間寝たのまたちょっと違いますから、寝て朝起きた時に枕がずれてないかっていうことで確認してください。大丈夫です。お父様は75ミリでお作りします。
はい、はい、ありがとうございます。じゃあ今日はお二人で孫様お越しいただきありがとうございます。枕が出来上がりましたので、ぜひお使いください。ありがとうございます。初めて自分の枕。ありがとうございます。オーダーメイドの枕です。ありがとうございます。何かおかしかったらサポートって言ってメンテナンスいたしますので、おっしゃってください。はい、ぜひぜひお使いください。ありがとうございます。今日どうでしたお二人先生にお会いしてどうでした？本当にいろいろ説明していただいて、初めて寝るのもこんな大事なところも分かったので、はい、早速今夜使わせていただきます。はい、まあいろいろ知識ですね。また勉強になりましたので、はい、これから寝ることも大事だなっていうのはさらに分かってきたので、はい。そういう知識を生かした枕を使っていい眠りにつくといいなと思います。はい。素晴らしい。私ずっと日本人の方にもう実はここでも8万人9万人の方を測ってきてるんですよ。で実は中国人の方とか韓国の方とかアジア人の体型ってすごく似てるので、枕のサイズに関して高さに関して同じ知識で計測させていただくことができるんですよ。なので、私も安心して本当にお渡しできるなって今までの知識が十分に活用できてご計測させていただいたので、きっと安心して使っていただけると思います。はい、楽しみです。お願いいたします。今日は本当にありがとうございました。よろしくお願いします。この動画をご覧くださった皆さん、高評価、チャンネル登録お待ちしています。よろしくお願いいたします。